慶應義塾大学3年の七子です。別にここに限らずどこの会社の最先端だと思いますけど、スケジュール管理って話はめちゃくちゃ微妙でやめた方がいいです。どうもこんにちは、新代理メンバーの鈴です。本日は前回1日密着に出演してくれた七子さんが広告志望ということで、元大手広告代理店の南さんに来ていただいて面接をしていく企画になっております。ちなみにこういう面接とかは初めてですか？はい、初めてです。意気込みをじゃあお願いします。そうですね、ちょっと初めてなのでちょっと緊張しますが、言えるように頑張りたいと思います。頑張ってください。はい、頑張ります。それでは面接をさせていただきます。よろしくお願いします。お願いします。今日は福田エージェンシーという大手広告代理店の面接にご足労いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。では最初に自己紹介をですね、30秒から60秒ぐらいでお願いします。はい、現在慶應義塾大学環境情報学部3年の七子です。私は、カエルの研究を高1から続けてきて、現在も日本に住むカエルの寒帯性を調べるというテーマで研究をしています。また体育会のカヌー部にも所属しております。わかりました。就活の状況とかも教えていただけたら。ほやほやで、本当に先週とかから始めました。わかりました、はい、では今学知課2校カエルの話とカヌーの話をしていただいたと思うんですけれども、そもそもなんでそれを始めたのかっていうのを具体的に教えてもらってもよろしいですか？はい、私がカエルを始めたきっかけは、高校生の時に私通信制で何もあまりすることがなくて、何かを始めたいな、新しいことをしたいなって考えた時に、自分は緑のものが好きなんですよ。なので緑を想起させる生き物を研究したいと考えた時に、一発目にカエルが出てきてしまいました。なのでカエルを研究し始めました。高校2年生の時には全国大会のバイオサミットにて、アメリカカエルの冬眠について発表して審査員特別賞を受賞した経験もあります。わかりました。カヌーの方をもう何で始めたのか教えてもらってもいいですか？私は通信制高校で朝起きれないという状況だったり、あと青春をしていなかったり、あと体育会の経験がなかったり、なので何か新しいことを挑戦したいと思い、思いっきり体育会に入りました。でやはり通信制の高校だと起きるのが12時とかだったんですけど、体育会に入って5時練習、6時練習という壁にぶち当たりましたが、今は楽しく選手を支えて日々頑張っております。なるほど、選手を支える、はい、マネージャーです。マネージャー、はい、2つのうちもう自分がマジで人生かけて頑張ったなっていうのってどっちですか？私の強みが、両立でして、両立、カエルの研究、ミスコン活動、カヌー部、全てにおいて両立したっていうのが本当に私の強みです。3つ出てきましたね、はい、なるほどなんかどっちも頑張ってるのが本音です。実際時間をかけたっていう意味で言うと、その3つのうちどれが一番時間かけました？体育会です。へー。カヌー部門とボート部門があって、はははは、朝は5時に部活やってそのまま1限行って、土日だと100人分の選手とマネージャーのご飯を作ったり。ご飯を作るんですか？はい、基本的に寮生活で昼食のおばさんとかいないので、基本的にマネージャーが全て管理をしてるんですけども、最初は料理とか本当にできなかったんですけど、やるからには美味しい料理を提供したいじゃないですか。はい、なのでいろいろレシピを見たり、そういう面で時間をかけました。我々としてはですね、学生さんたち このモチベーションの源を知りたいんですよね。どういうことにやる気を感じて、どういうことにやりがいを感じて、どういうことなら燃えられるのかっていう、なんでそのたくさん時間をかけて100人の部員を相手にいろいろしてってことが続けられたのかっていう、モチベーションの源って何だと思います？私は同期にあって、同期がチームみたいな感じで、いつもありがとうとか、今日のご飯美味しかったよとか、そういう声をかけてくれるのがやっぱり一番のモチベーションです。同期って何人いるんですか？8人。その8人の結束力が楽しいと。はい、ちなみに弱みって何ですか？弱みはスケジュール管理です。具体的にはやはり詰め詰めだと、あ、これ忘れてたっていうことが365日間過ごしてるとありまして、どうしても全てをやり遂げたいっていう意思もあって、そこが自分の弱みだなって感じることがあります。その弱みをどうやって向き合ってますか？今は1時間単位数で予定をスマホに全部入れるっていう日々を過ごしています。ってことは今その弱みはない、解決されてるってことですか？今は、はい、解決されてます。ってことは自分は弱みがない、一切ない完璧な人間だってことですか？いや、でもそうとは限らないです。
嫌なことは全て口に出してしまう。失敗したったらもう一気にこう落ち込んでしまったり、みんなに迷惑をかけてしまうっていうことがたまにあります。へー。じゃあ志望動機、なぜこの業界なのかと、その中でなぜ弊社を志望してくださっているのかっていう、この2つを教えてください。まず業界は最先端を常に先頭に立っている広告業界っていうのにすごく憧れを持っていました。でそのために常に新しいことに挑戦をし続けてきて、高校生で培ってきた分析能力であったり、ミスコン活動を通して渋谷で100人投票してくれるまで帰れませんっていう企画を自分の中で立てて、自分の中で立てて1ヶ月間頑張ってきました。その結果、まあ、グランプリを受賞することができたんですけども、やっぱりそのミスコンは華やかなイメージだと思うんですけど、すごい地道なことをコツコツやって、それが結果的にグランプリにつながるとか、そういう面で広告業界の営業、つまりその小さな積み重ねが結果に出る、そういうことが自分に向いていると実感しました。いやでも正直別にそれ広告じゃなくてもいいですよね、それって。プラス自分は幼い頃から流行にとても敏感で、そんなタイプなんですか。へ、例えばファッションとか、はい、そういうことになるとすごい敏感で、すぐ引っ張られやすい。なおさら広告じゃなくてアパレル業界もやってやっぱり最先端で先頭に立ってる、やっぱり広告。最先端ってどこの会社も最先端だと思いますけど、別に広告に限らず、だってアップルだって最先端じゃないですか、グーグルだって最先端じゃないですか。これから調べます。頑張ります。はい、わかりました。はい、ということで面接お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか。やはり初めての面接なので、うん、端的に話すのが難しいなと思ったので、うん、これからもっと練習が必要だなと感じることができました。ありがとうございます。じゃあ南さん、今のだけを聞いてちょっと合否判定の方をお願いします。はい、わかりました。じゃあ丸です。おお。じゃあフィードバックお願いします。良かった点と悪かった点、はい、営業職志望だから丸です。これ営業職志望じゃなかったらってなっちゃう。営業ってチームで行うものなんですよ。だいたい3人から8人ぐらいのチームで行うことがやっぱすごく多くて、その小さいチームの中で喜びを感じる人っていうのと営業って向いてるんですよね。カヌーのその話で8人の同期との時にはぶつかることもあったけど、その絆がすごい嬉しい話があったじゃないですか。そのエピソードで、あ、営業向いてるなって思ったんですよ。そもそも人間性的にクライアントの前に出した時にクライアントが喜びそうっていうのは何でですか。愛嬌があるし、落ち着いてるし、自分の意見もちゃんと言える。若いその男性女性って基本的にはビビっちゃう人がやっぱ多くて、萎縮しないじゃないですか。堂々と自分の意見を述べるってことができてるので、だから丸。逆になんか今の面接聞いてここ改善点だなって思ったことってありますか。はい、無数にございますまず大前提としてもっと元気が欲しいかなと。元気、元気。おー、もっと意図的にワントーン上げた方がいい。はい、おお。そうです。こういうところがあったんですね声もワントーン上げた方がいいですか。声も上げた方がいい。わかりましたそれ改善されましたこんな落ち着いてる学生珍しいですよ、正直。いやでもやっぱそれは人前に出ることが多かったので。いや、すごい鍛えられてる。すごい、ありがとうございます。だいぶ鍛えられてる。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。さすが。でも嬉しいです。フィードバックとしてはプレゼンテーション能力の話なんですけれども、重要でキャッチーな話は最初に持ってきた方がいいっていうのがあります。すごいいい材料を持ってるのに、その材料が最後の方に出てきたんですよね。例えば会話の話でも、全国大会とかバイオサミットで結果残しましたって話とか、部活の話でも最初に100人の中で揉まれてますとか、で同期8人でチーム力を感じてそこにモチベーションを感じますって話も、それも最初に欲しい。あ、それ欲しいんだ。欲しい。じゃないとなんで営業なのってなる。あ、なんで営業なんだろうなって思いながら疑問で聞いてたら、8人の結束力が楽しいみたいな話、最後の方にそれが出てきたんで、それ最初に言ってよ。そのモチベーションの源が最初にないと嘘くさくなるんですよ、全体的に。と、もう一個はそのミスコンでグランプリ取ったって話、うん、ちなみにそうすると自己紹介とかに入れるってことですか、それともその一つ一つの文章の時に最初にポン。あ、正直申し上げると面接は情報を出しすぎても無駄なので、2エピソードぐらいに絞った方がよくて、メインエピソード、サイドエピソードぐらい、この2つ。なるほど。でこの2つも何をメインに持ってくる、何をサブに持ってくるかっていうのを、もうそれは経験を通じて他捨てないといけない。でもしくは ES に4つとも書いておいて、
どれが食いつかれてくるかで、食いつきできたやつ全てにおいて完璧に返せるようにしてる。弱みはそのスケジュール管理って話はめちゃくちゃ微妙で、やめた方がいいです。テクニックとしては強みの裏返しした方がよくて、例えば本音でぶつかることによって時にはチーム内で摩擦が生まれてしまうことがある。これ弱みに聞こえるじゃないですか。でも裏を返すと、それをするからこそ信頼関係が生まれてチーム内の結束力が生まれる、だからモチベーションが高い組織になる、っていうふうに弱みの話をしてるのに、それ実際強みの話してるみたいな。で、志望動機の方は、これはちょっと嘘くさいなと思ったのは、憧れっていうふうに言ってたんですけど、憧れがあるなら、じゃ具体的に何のエピソードがあって、なんで憧れを抱いたのかっていうのがないから、なんか嘘くさい。まあだから若干、まあ泣いて出しても蹴られる可能性あるなっていうふうに思っちゃったので、そこはちょっと良くなかったので、私は泣いて出されても蹴りませんよっていうのを具体的に、なぜならっていうので具体的なエピソードを交えて言ってください。はい。わかりました。はい。以上です。ありがとうございます。はい、ということで面接お疲れ様でした。お疲れ様でした。新ダイアリーは今後も面接動画だったり一日密着だったり就活のリアルを届けていく動画を撮るので、ぜひ今後も見てください。ということでありがとうございました。